日最速のお笑い番組、せーの、毎日大喜利プロデュースの by au。 やったー、イエーイ、こんにちは。はい、というわけで今回は若手発掘大喜利ということで、ゲストこちらの6名です。お願いします。いやー、見てるあすごい、お母ちゃん、お母さん似てるって、あ、いいですよ、嬉しい。右側2人がですね、毎日大喜利常連チームということで、ね、うん、ある藤本と、うん、それから寺田裕明に来ていただいております。ベジータだベジータだって言いますけど、そのさっき知ったんですけど、なんだ、ヒロシらしいじゃない。やめろベジータだヒロシって、よりにもよって、やめろ、よりによってってなんだ。ヒロシかね。エアールさんだと11回目の出演で、芸歴20年目、うん、まあこの中では本当に群抜いてベテランですね。何、その割には寺田だけ個室楽屋で他のやつらと同じ大楽屋だったぞ。確かに、そうだ、こいつだけが隣の、そうなんだ、藤本さん普通に僕はベジータ、同じ楽屋で期待してます。お願いします、はい、いいだろう。そして寺田裕明でございます。お願いします。寺田も9回目、はい、出てくれてますね。芸歴は12年目ですが、まあなんといっても R1 4年連続決勝進出、すごいよね。地上波番組には一切出ずにこのアークにすごい回数来てるっていう、この多分下はな、これ多分僕だけだと思うんですよ。あなたとスパイク松浦さん松浦さんも毎回こればっかりはい、今日もお願いします。お願いします。さあ、そしてここからが若手チームになります。はい、若手チーム、はい、いや、ここはもうなんか初登場ですけど、まずは羊のやり、はい、でございます。いや、全国の大喜利人たちのファンの方こちらにも来ました。はい、そこの司会をずっと待ってもらって、僕らはいつもコンビでそこの MC をやってるので、回答で大喜利は全然やってないの普段。あ、私そんなんせんでええために関西弁勉強したんやから勉強したんだ。その、はい、でこっちはもう大喜利答えれんかったら、大喜利が強い顔をしています。これで弱かったらもう、これで弱かったらどうしようもないやろこれ。ピアノマンみたいなんて等しいな弾くしかないな、お願いします。さあ、そして最後こちら初登場です、サンタモニカ、お願いします。どうもどうも、サンタモニカと申しまして、僕の方ね、マイムと申しましてね、こちらでね、じっとしすぎてトイレの電気が消えちゃった人をやっていたのがトールでーす。あるある、はじめまして、ございます、あるある、はじめまして。多分だいぶ前になんかネタ番組で一緒になった時あったよね。そうですね、日曜チャップリンなんで、あ、そうですね、その時僕ら2年目とかで、はい、そうか、コロナでお客さんがいなかったんで、それこそモグライダーさんとかネルソンズさんとか、あ、そうだそうだ、すっごい超実力家の前で僕ら2年目が、芸人ばっかが座って見てるみたいな、ね、はい、もう最悪の状況でした、はい、地獄でした、地獄でした、ね、先輩芸人が見てる前でネタやるなんて最悪でしたそれはね、できればやりたくないよ実力未知数ですが、はい、ぜひぜひ頑張ってください、はい、お願いします。さあ、それでは参りましょう。最初のお題こちらです。お、若手芸人が一番最初に犯しそうなコンプラ違反とは。なるほど。さあ、思いついた方からどんどん挙手でお答えください。一つのお題で芸人たちが大喜利を行う毎日大喜利、月曜から金曜は完全版の切り抜きショート動画で配信しております。そちらもお楽しみに。各お題終了後には皆さんの回答の中から芝ずベストを発表しますので、選ばれるように頑張ってください。よし、はい、ある藤本、ベジータだ。若手芸人が一番最初に犯しそうなコンプラ違反とは。笑わない客など必要ない、死ねえ。コンプラとかじゃないでしょ、死ねえって言っちゃうのね死ねえをはっきりね。じゃあポール、はい、若手芸人が一番最初に犯しそうなコンプラ違反とは。ライブ終わりに先輩に缶ビールをおごってもらって、歩きながら飲んでて、ちょっと先輩じゃあこれ、まとめて捨てておきますよって言って、うん、自販機の隣の、ゴミ箱に行くんだけど、ゴミ箱がパンパンで、うん、隣に置いちゃう本当にあるね、本当に見るねこれかもしれない。これコンプライアンなの。いや、わかんないです。だってこんなの置いちゃう、この自販機で買ったジュースを基本、そうそうそう、このゴミ箱に入れてくださいっていうやつ、よそから持ち込んで、はい、しかも横に置いちゃう、ね、横に置いちゃうこれよく見るわ。じゃあ前部、若手芸人が一番最初に犯しそうなコンプライアンとは。あのインスタのストーリーで、あの麻雀牌を載せてめっちゃ負けた、今月生活しんどいってあ、これマジでいると思う。やばいわ
これマジでいると思う。はっきりとは言ってないけど言ってないけど多分これアウトだよなって、ね、ギリギリの寺田、はい、若手芸人が一番最初に犯しそうなコンプラ違反とは。楽屋のみんなが座るソファーに荷物を置く。マナー違反だろ。コンプラ違反。コンプラって確かにあれもちょっと良くないんだね、マイム。若手芸人が一番最初に犯しそうなコンプラ違反とは。あのトンネルズさんみたいな芸風に憧れて、あの YouTube 用 の、 あの撮影カメラを壊しちゃう。ちょっとスケールダウンYouTube ぐらいならいけるかっていうのであれね、1000万ぐらいのやつ壊すからすごいですけど。ポール、はい、若手芸人が一番最初に犯しそうなコンプラ違反とは。特技やります。今からこのビール一気飲みしてジュゲム言い切ります。ありそう。一気とかももうダメだもんね。そうですね。松村、はい、若手芸人が一番最初に犯しそうなコンプラ違反とは。芸人さん、メイク入ります。あ、かわいいね。このどこでいつも仕事してんの。え、じゃあたまには会ってくれるっていうこと。もっと顔を触ってよ。メイクハラスメント。何で最後にタイトル出す。何のフリだろ。何なんやり方。フリー大喜利人たちそうやってやってる。だからみんなその手法、みんなこんなんやってたな。そのシステム。前の若手芸人が一番最初に犯しそうなコンプラ違反とは。妖精女性なのにあのループで稽古場に来ちゃう。悪くないけど、コンプラ違反ではないけど、やだな、はい、気は悪いよな。すごいよ。あんま教えたくないですよね。なんかね、はい、ある地元ベジータだ。若手芸人が一番最初に犯しそうなコンプラ違反とは。前列の女の客を魔人ブーといじる。ダメだね。よくないね。太ってたからか。ね、太ってたからなのか。なんなのピンク色だったのかな。あ、そうかな。さあ、よろしいですか。最後寺田出します。まあちょっとお題に沿ってこそいないんですけど。いいですよ。そんなことええの。そんなええの。そんなたまにはいいでしょ。行きましょう。若手芸人が一番最初におかしそうなコンプラ違反とは。コンプラ海の中で出汁が出ないのなんでだろう。沿ってなさすぎる。何笑いながら言ってんの。若手じゃないし、ほんまに迷う余地もなかった。だから書いて置いといた。書いてしばらく眺めた。書いて置いといた。すぐ消せ。どうにか添えないかなって言いました。添えない。すぐ消せ。はい、終了、はい、ベスト R 藤本の前列の女の客を魔人ブーといじる。魔人かな。すごい。すごい。次のお題参りましょう。お題こちら。毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。お早い。松村、はい、行きましょう。毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。前田信照の喉の開き具合。夏本番になったらもうそうパカーン開きますからね。春とか全く声出てんちゃう。そんなことないけど、ね、年中歌うまいですけど、ね、ある藤本ベジータだ。毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。今年もピッコロのターバンがシルキードライに。あれ素材ちゃんとやっぱね濡れるわな。寺田、毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。スリムクラブの内間さんが漫才の最初で、いや外はすっかり暑くなってもう夏だなってコントで言うやつね。あるね、内間さんの意味のないセリフ。ポール、毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。家でポケモンのゲーム実況を見てたらもう夜中の4時、空が絶望の白。もう4時でこんな明るいんだから。もう明るいね。最悪です。夏よ。細田、毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。智弁和歌山高校という字面。夏ですね。夏だね。意外と春出てへんやろな、あんまな。そうか、それもあんのか。赤白のあのマイム、毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。あのこう思ってたアイスをあのこう思ってる人を見た時。こう垂れ出したらね、やっぱアイス見ながら食べる時。あ、いいね。松村、毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。これもう大阪の人全員うなずきますわ。あの CM551、うん、の CM が
豚まんからアイスキャンデーに変わった時そうなの、うん、あ、そうなの、それはもう大阪で言うとみんなうなずいてる。あ、そう、なあ、あるじまとベジータだ。毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。俺たちサイヤ人の宇宙ポットがスイカ柄のペイント夏限定ですねうわーサイヤ人だーって言うけど夏はーそう寺田、はい、毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。あのでかい紙パックの桃水飲んでる高校生よ確かに、あれね、小野さん、はい、毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。なんかスイカに輪ゴムをつける YouTuber の人が毎年やってくれてます。バーンって割れるみたいなやつで本当に綺麗に爆発するんですよね、スイカって輪ゴム入れるとある地元ベジータだ。毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。汚ねえ花火だって言った指の先に鬼ヤンマが止まった鬼ヤンマ、いや季節やな、夏も終わりじゃん、季節すごいな、いいね。じゃあ最後寺田、はい、毎年夏が来たなと感じる意外なものを教えてください。湘南の風から大量のタオルの発注が来たタオル業者限定じゃん、業者側ですね。終了。ベスト R 藤本のスイカ柄のやつがサイヤ人だ。いやどれも良かったです。ピッコロのターバンシルキードライブここに鬼山が溜まるいいですねこのお題、うん、なんかフィットしてましたね。スカウターがメッシュみたいなのも考えたんだよ。あいいですね。ちょっと良かった、今度また改めて出してください、その改めていいだろ、さあ次のお題参りましょう。お題こちらです。その発想はなかった、100歳のご長寿は AI をどんな風に使った、ある地元ベジータだ。その発想はなかった、100歳のご長寿は AI をどんな風に使った。 AI をぬかにつけたごといいですねおばあちゃん。マイム、その発想はなかった、100歳のご長寿は AI をどんな風に使った。あのおばあちゃんになる加工アプリを見て、うん、120歳になったらこれかっていう確かになんか現時点ですごいおじいちゃんおばあちゃんの人にそのアプリやるってなかなかないもんね。120まで生きようって細田、その発想はなかった、100歳のご長寿は AI をどんな風に使った。 AI に財産分与のやり方とか尋ねたらすごい適切な回答が返ってきてくれて嬉しくて、 AI に孫が来た時ぐらいご飯を振る舞った嬉しいとね、食べてもらいたいっていうのがね。ある地元ベジータだ。その発想はなかった、100歳のご長寿は AI をどんな風に使った。愛と名付け目で全ての遺産を譲った目でポール、その発想はなかった、100歳のご長寿は AI をどんな風に使った。首に巻くネギの正しい角度を求めたそもそもあれ正しく巻けたからって聞き目あんのかって話なんですねあ、寺田が最後出すか。その発想はなかった、100歳のご長寿は AI をどんな風に使った。 OK Google 見とって、重たい重たいさすがに荷が重いって終了はい、この題ベストある地元のぬかにつけたベジータだ。これ正解だった気がするもんな。もうではもう次のお題参りましょう。お題はこちら、座敷わらしの意外な悩み事とは。なるほど。ポール、座敷わらしの意外な悩み事とは。子供だから普通にお化けが怖いそうか。ともしげさん、はい、座敷わらしの意外な悩み事とは。最近洋室が多いのよ。あもう洋室ばっかりだから。そうか確かにね。和式ってか和式じゃないや、便所みたいに和室がないからね。ある地元ベジータだ。座敷わらしの意外な悩み事とは。俺の使ってるトレーニングルームにいるもんだから300倍の重力に耐えられないなんでそっち、なんでそこで出ようとすんのよ座敷わらし。マイム、座敷わらしの意外な悩み事とは。本当はあのもっと前髪とか透かしたいもうちょいこう韓国っぽくヘルメットっぽい、はい、ちょっと重たいんだよね寺田、はい、座敷わらしの意外な悩み事とは。あの座敷わらしってあの寝てる人の枕の位置を勝手に変えるみたいないたずらをするんですけど、うん、あの抱き枕を使われると終わりそうか、
こう言ってもいいうわー何もできずに帰る。お、松村、座敷わらしの意外な悩み事とは。もう映る先映る先でもうみんなに撮られて心霊系 YouTuber のカモ一番確かになんか撮れると思われてそうあるじゃん。ベジータの座敷わらしの意外な悩み事とは。普通にバルさんが聞く、そうなの。でね、たまんないね。じゃあはい、ともしげさん、座敷わらしの意外な悩み事とは。座敷わらしだと間違えられている、間違えられているんだ。はい、俺らが知らないだけで。間違えてる人も気をつけましょうね。僕はともしげさんと仲良くできそうです僕は全然それでかうまくやります。それでか俺たちがお前と仲良くできますそうですよ、僕はなんか仲良くできそうなんで全然よく飲みに行ってますんで、ね、はい、じゃあ最後細田、座敷わらしの意外な悩み事とは。さすが税務署と言うべきか、住民税の督促状が来たさすがだね税務署。すごいな、見つけたな。だ、じゃあ最後の最後寺田行きましょう、はい、座敷わらしの意外な悩み事とは。ヨーロッパではラ敷わらしと呼ばれる。いやだからそうだ、ありがとう、いい仲良くなるそうだ。確かになんかたまに寺田とともしげの答えが一致してる時とかあったね意外とあるたまにあった英語一緒なんだよ、ね、はい、終了。ベスト R 地元の普通にバルさんが聞くジータだ。はい、これはちょっと盲点でした中に行っちゃってるんだもんね。結局出れないしな。そうです、入っちゃダメですよ。はい、それでは次のお題参りましょう。お題こちら、相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。相手チーム、はい、じゃあ常連チームとして2人で、あ、どっちか、4人が若手チームです。だからお互い相手チームの どなたかにエンタの神様みたいなキャッチコピー。あ、早い、ポール、はい、行きましょう。相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。次はこいつだ、日本語大好き寺田博明日本語大好き、日本語大好き、雑だ、恥ずかしいね、日本語大好き、なるほど、日本に生まれて日本語大好きって言われるの恥ずかしいよ。ある地元ベジータ、相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。悟空か義乳かサンタモニカ勝手だ、それカーだけじゃあ向こうはドラゴンボール関係ないんだから五感はめっちゃいいですよ、五感こそいい、五感だけはいいめちゃめちゃ意味ないよこれ、寺田、はい、相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。エンタの舞台に笑いのソースをかけるのはこの男、たこ焼きだけが人生や、羊ネイリ松村たこ焼きだけが人生や、たまにあるからね、ピンとかトリオの誰かが出てくるってね、手前のセリフがクオリティ高かったこの男みたいな、細田、相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。ちゃんと大喜利が強いせいでいじっていい人が最初ちょっと迷うのはこの男、 R 藤本なんだそれなんだそれは、ベジータだ、ベジータとしてしか見てないからその怖さもあるんで、ちゃんとプライドがある人、プライドがある人、でも大丈夫なんです、ヒロシなんだから、ヒロシだ、ベジータ日本人っすね、安心するな。さあヒロシ、いやベジータだ相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。スローテンポの睡眠導入漫才、羊寝入り違う違う違う、あかんねん、寝かしてない、嬉しくない、眠れる睡眠導入漫才やば、マイム、相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。地球に降り立った大爆笑芸人 R 藤本いいぞいいぞいいぞそれこれいいぞ、 DB で大爆笑だあ、これまあなんかありそう、ありそう、寺田、はい、相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。今赤丸急上昇中なのはこの男金髪になったとて羊ネイリ細田とてってとてとてってそれぞれで活動してる、マイム、相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。熟考したネタ職人寺田博明うまいうまいこと、うまいな、うまいこと、熟考師やってましたからね、これめっちゃうまい、寺田さんありそうマジで、細田、
相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。ホームセンターに売ってるものだけでプラスチック爆弾を作ったのはこの男寺田裕明作ってないわ作ってないわ、お前テレビそう主元ベジータの相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。今日何時入り？羊寝入り。成立してないし会話としても。じゃあポール、はい、相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。辞書寺田裕明。辞書雑だって。辞書みたいな。いいけど恥ずいな。辞書辞書寺田、相手チームの誰かにエンタの神様みたいなキャッチコピーをつけてください。ポールが今日は特別キャラで登場だ。狂い咲きのサンタモニカポウメダユ。やばいことやりだしてるじゃん。2週目じゃん。売れてるな俺たちが。ポウメダユ終了。あーこれはな、はい、ベストマイムの熟考した芸人寺田裕明。ありがとうございます。これは綺麗にかかってた。これ2個ともよかったの地球に降り立った大爆笑芸人を DB で大爆笑っていうのもね、はい、これ本当になんか採用してほしいぐらい。ちょっと使ってください。エンタ出るとき寺田さん。いや俺の自存で決められるやつこれでお願いしますって。マイムがつけてくれたんですけど、はい、あんま持ち込みでいかないでしょこれフリップフリップ持ってこれでって続いては7月16日からテレビ朝日系列で放送のドラマ、うん、南くんが恋人よりお題を出題します。 お題はこちら。南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ何をした、うん、はい、うん、こちらのお題です。大好きなのずっとな俺ちっちゃくなったってこと。令和版は南くんが手のひらサイズに。南くんちっちゃ。南くんの恋人7月16日火曜夜9時スタート。南くんの恋人懐かしいです ね、 ね、ありましたね。僕ら子供の時やってました。お早い細田行きましょう。南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ何をした。リーチ帽の代役。そんなことしちゃダメだよ15センチだからって。ある地元ベジータだ。南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ何をした。鉛筆でタオパイパイごっこ。危ないよ突き刺さるよ南くん。じゃあマイム。南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ何をした。あの飼ってるペットに向かってうわーとか言いながらあのコンセントでこうぶっ刺そうとする。城の門を開ける。ある始まった。ベジータだ。南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ何をした。8センチシングルで紀元山ごっこ。ダメだよ危ないよ。あれもあれで当たったら危ないからちゃんと。松村。はい。南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ何をした。これが南くんやって、うん、何やろ。南くんちぎった。南くんの頭ちぎった。なんで南くん側じゃなくて松村さん側の口を。松村くんそんなことしちゃダメ。ある藤本。ベジータだ。南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ何をした。こっそり女優の耳垢を集めて食べている。気色悪い。どうしたの急に。どうしたのよ急に。なんかうちの味なんかラスクないじゃん。ドラゴンボールで縛ってください。ドラゴンボールで来てくださいよ。はい、生々いいだろ別に。広し生々しい。どうしたどういう答え。これはちょっとな、ベジータとしての答えじゃないの。いいだろ別に。何してくれてるんですかそれ。藤本広しとしての回答だなこれ。寺田。はい。南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ何をした。あの南は15センティスなので一人でお風呂に入れないゆえ洗ってくだされ。気持ち悪い。これ何なの。ベテランチームどうしたの。15センティス何気持ち悪い。気持ち悪かった。お湯お題じゃないですか。違うよポール、はい、南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ何をした。膀胱。ダメだよ。ちっちゃくなって何センチでもダメです。何センチでもダメ。ある地元。ベジータだ。南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ何をした。女優が吸引し終えた脂肪のベッドで寝ている。気持ち悪い。どうしたんだよ。気持ち悪いな。何だろ。 R さんの
ベジータだから正式正式俺のじゃない南のヒロシのヘータ南のこと相当キモいな。ベジータなんかスケベとかの向こう側行ってるよね。想像つかないですね。じゃあ最後寺田、はい、いいですか。南くん15センチだからってそんなことしちゃダメだよ。何をした。あどうこいつかよ。南は15センチすゆえ自転車に乗れないのぜ。そなたの靴の中に入れてたもれ。なんだこいつこいつなんだ気持ち悪い。センティスがキモいんだよな毎回。15センティスがこいつ大嫌いだよマジで。南くんが言ってるんだ。言ってないだろ南くんこんなこと。終了、はい、難しいな。Rさんが気持ち悪くなっちゃったからベジータだもん。それを見越してなのか申し訳程度に頭2つだけポポンとなんかドラゴンボールの中でも手前のなんかタオパイパイのあれとか申し訳程度ってなんかキエンザンとかなんかあっちがあっちがほんまいつでも使えるみたいなやつ。いつでもって、なんか先納品してなんでだこっからゆっくり性癖に乗るまじゃねえんだ。すごいなこれ。これだけとりあえず出したんでもうあと好きにやらせて。なんであれが本番なんだ前半が本番だ。あれがでもまあベストっちゃベストかもしれないけどな。まあそうね。一応じゃあベストやはり藤本の女優が吸引し終えた脂肪のベッドで寝ているベジータだわ。これ大丈夫ですかこれ。いけるんすか。ブランド失われますよこれ。俺の癖じゃないか。新しい R が R なのかな。なんかもうほぼ別人格でしたけど、はい、ということで、毎日大喜利本日は以上で終了です。皆さんお疲れ様でした。毎日大喜利をご覧の皆さん、はい、テレ朝の夏の祭典、うん、サマーステーションで8月15日の木曜日毎日フェス開催決定しました。おーやったー。去年も大喜利イベントをやらせていただきまして、はいはいはい、盛り上がりましたね。僕も結構ねあの時決勝戦まで残ってね爆発したんですよ。すっごい覚えてない。覚えてない。めちゃくちゃ覚えてない。覚えてないマジでめっちゃ覚えてない。ここ決勝戦まで行ったんだからうわぁ覚えてない覚えてないのか。まあそれぐらい暑かったですからね。暑くてね、はい、ネット投票とかも入って結構盛り上がったんですよ。そうですね。私は RPMC の毎日ショーレースとコラボもある。なるほど。RP さんと一緒に。はい。うん、夏休みは毎日で会いましょう。はい、六本木で待ってます。待ってます。バイバーイ。